はいやっていうか求められてるものが違うでしょ、そもそも。だからその映画は基本的には自分のために、ひいてはお客さんのためにというところが 大前提だけど、クリップはあくまでやっぱり、彼らのため、彼らというかね、そのアーティストのためにどんだけ面白がれるかっていうことだし、ただ面白がるという視点は同じなんじゃないかなって気がしますし、心は違うけどね、手法とか。今日は本間ものピスキッズの歌をここにおるお客さんに、ほいで君らに聞かしたろうやないか。それじゃあ偽物の歌も聞いてもらおうじゃないですか。どっちが上かお客さんの前ではっきりさしたろうやんけ。Oh.